おっおっ22秒差を取り戻してしまう。シャルルドーズやって、吉岡君が2位と差を広げ、ゴク吉富君はアキレス腱を痛めながらもフット。大丈夫ロッケー、八雲君が鈴木、アンカー太田君がゴールを駆け抜け、
陸上競技は1秒1センチが勝敗を左右するとてもシビアなスポーツであります。残念ながら女子チームは僅差で全国大会への切符を逃したと伺っております。全国大会に出場するということは多くの方々の協力がなければ成し遂げることができません。監督やチームメイト、家族や地域の方々の多くの方に支えられて今回の大会を迎えることができると思います。学校の校訓にも報感謝という言葉があります。支えてくれた人たちへの感謝の思いを忘れずに、また全国大会へ出場できなかった女子チームの皆さん、そして北海道大会で共に戦った他のチームのメンバーの分も、分まで大会を楽しんできてください。以上、アース。アース。それではチームを代表して、主将の方からご挨拶をお願いします。私たちの若い力に、よりも元気な、元気に感じてしまうような挨拶、応援をありがとうございました。とても応援というものは私たちの力になり、励みになります。大会当日も今の応援を思い出して、今以上に元気を出せるように、元気な走りをできるように頑張っていきたいと思います。今日はありがとうございました。それでは最後に拍手で送りたいと思います。頑張ってください。